こんにちは、みりんです。今回は前回に引き続き、カードショップランチさんのお糸開封です。ラインナップはこちら。今回もパラレルのご飯ちゃんを狙っていくよ。今回は前回よりも気合を入れて15パック買ってます。1パック2000円で購入金額3万円です。開封の仕方は、前回の動画と同じです。それでは結果はどうだったのか見ていくよ。ゆっくりしていってね。それでは早速開封していくよ。言い忘れてたんだけど、シリアル悟空もまだ未所持なので、そこも狙っていくよ。今ヒーローズで最も欲しいカードだから、今後のシリアル悟空の入ってるお糸を買う予定だよ。それでは1パック目。今回のでお気に期待したいところだよ。
ご視聴ありがとうございました。動画が良かったら高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それでは、また次の動画で。